はい、あとは現状放送されてるかどうかの連絡を待ちたいと思います。音声だけ入っとった感じですかね。ってことは分からん、ラジオ状態だったってことですね。江口放送すらされてなかった、ね、画面がついてなかっただけで、放送は流れてたと思うんですよ。いや流れてなかったかな。大丈夫ですか、音声入ってたかな。じゃあ続きからいきますか。もう一度こちらの方から出したいです。まず謝れ謝れ謝れ。そうですね、私の準備が起こった準備が行き届いていなかったというところで、ごめんごめんなさい。すいません、インフォメ一度すいません。すいません、インフォメ、あ、いい、そこでいい。2015年の謝罪会見、これがもう拡散されるわ。ほんまっすね、ツイッターで謝罪会見されるほど僕やつぎばいな、こんなんなってんだもん。野々村じゃないですか。耳の前らしいの、実は。え、ここでやってるんですか。ここでやってるらしいで、聞く気ないっすやん。止めてもらってるっすか。そんな野々村はいない放送ですけどもね、こちら絵心対決パート2を行っていきたいと思います。はい、そしてですね、前回絵心対決出てくれまして、デスソースを飲んでオロロロロを起こしはったあの方にも今日はゲストで出てほしいんですけど、この放送が始まって出るってことが分かってからですね、いなくなったっていうね。わざとちゃう、はい、だいたいこの時間帯一回姿消し始めて、出れるか出られへんかみたいなの出してくるんですよね。どうします、さっき進みますか。いや、ええよええよ、もう別にいいな、ええんじゃん。ますか、まあ、じゃあ2回戦進める、2回戦以降から出てもらう感じにしましょうか。よし、ではですね、早速今日のお題からいきますか。ではでは皆さん簡単なにしてよ、お手元にフリップの方を、見てる人が面白いやつにしてくれ、見てる人が面白いやつにしてくれ。まあまあ無理なんだ、言うてますね。難しいわ。どうぞ。ちっちゃく書いてあかんな。そうです、まあ分かりやすく、はい、書いていただければと思いますんで、では一つ目の、またゾウちゃん、いや、ゾウゾウじゃないです。では一つ目の動物、動物、はい、一つ用意しております。アニマル、浜口、ハニカ、ハニクチ、どうですか。ハニクチ、ハニクチ。1個目はね、こちらですね。何、ジャングリラ。うわ、またもう。第1個目はゴリラ。難しいな、お前。いきなり難しいな。ゴリラでございます。難易度高すぎるよ。ゴリラ、ゴリラでございますね。可愛い系かぶんじゃん。ゴリラ、はい、皆さん、ゴリラって実際生で見たことありますか。ねえわ。まあ、テレビとかでね、結構見れたり、イラストとかで見る機会が多かったりするんで、まあ、ジャジャマルピッコロゴーロリのゴロリ書いたらいいんじゃないですか。あ、もうみんな書き出した真剣ですね。全然返してくれないですね。そらそら、現在絵心対決中でございますね。皆さん、見てはる方もですね、ちょっと自分の絵心を確かめるかのようにちょっと書いてくれたらいいなと思いますけどね。どうですか、真剣、めっちゃもう真剣そのもの、案内してる時の真剣じゃないですか。それは言い過ぎやな。ほんますか。まあ、もともと絵心には自信がないと言ってましたので、ゆうさんがどんな絵を描いてくれるのか、あとはあれですね、立石さんの絵心には注目ですね。立石さんの絵は以前も像で、すんげえ、すんげえ像描いてあったんでね、すごかったな、はい、勝てる気せんかったですね。まさにビビった、はい、さすが。どうですか皆さん、筆の方順調に進んでますか。オッケー、難しいな。ウリザに関してはゴリラを知ってるのかってことから始まりますよね。地球に引っ越してどんくらいでしたっけ。1週間か。ああ、設定ちゃんとしてますね。ではでは、お、みんな本格的やん。書けましたか。オッケー。いや、全然わかんない。ただ何回も消してますけど、そんなに時間ですよ。そんなにやり直せる時間ですよ。書いたらな、猿なんだよ。猿でいいですか。いいじゃないですか、それっぽかったらいい。家中の男が入ってきましたね。2ラウンド目からは入っていただきました。あー、そっしゃ、はい、いや、俺すごいな。すごい。自分の絵心で。まあまあすごいもん。いや、でもあれやで、俺ガソリンサンドやったらいけると思うで。エネゴリ君ですか。もう俺もちょっとエネゴリ君イメージしか。あ、そんなイメージでいいと思うんですけどね。いや、でもずるいわ、そういうの書いたよかった。俺ももうなんかこっち行ってから気づいた。擬人化してるっすよ。そろそろ行きますか。行こう。行こう。行きますか。ではどうしましょう、一斉に公開しますか。一人ずついきますか。一人ずつでございます。全然、では日野さんのゴリラどうぞ。むっちゃ可愛いっすやん、ゴリラ。むっちゃ可愛いっすね。どうこれ、うまい。
どうなんですか、あのゴリラっぽさっていうのはありますよね、ちょっと鼻が上向き加減。いや、この顔面で描くっていう案を、はい、なぜ俺は2秒で思う電話なんですか。そうですね、あの筆はほぼっと進んではったんでね、そんなあの問題がありそうな飯尾さんのゴリラどうぞ。エネゴリ君をイメージして、はい、人じゃないですか。ドラえもんドラえもん人になれたみたいな。だってあの普通に二足歩行してもらってますよ、ね、顔でこの辺くらいはなんかあらっぽいなと思って、ね、キラキラしてるしそうすね、キャラ弁みたいなことありますね。いやでもいけると思うね俺は。でもそうですね、あのゴリラって言われてもゴリラ、まあムキムキ感ゴリラな。では、アクトフリーザのゴリラ、あ、皆さんあのゴリラ出しとこうです。あ、出しとった方がいい。はい、ではあのフリーザのゴリラどうぞ。やばいな。どれどれ、これはほんまにやばいやつやな。どれよ、どれよ、どれよ、でごまかしてるやろお前。いやもうこれね、僕言うていいですか、これ11ダビストソンですよ、これこの前の R1 グランプリ優勝したやつ言うてますよ。ってことは本題に出る。本出すね。いやもう絵心対決に、すげえやろお前それ。絵心対決に文字入れてくる人ほんまなぜですね。ではあの大鳥、立石さんのゴリラお願いします。普通やけど、ゴリラドラえもんビッグダディやんどれですか。ビッグダディやん。ほんま反応しにくい。立石さんもまあまあきついなこれ。実は第1ラウンド目から正義の凡戦始まってますね。始まってますね、これしんどいな。ではじゃあここで一番あの下手だった人に拍手をいただく。ああ分かりました。いうところで、はい、いただきます。これ俺らは拍手したらあかん。します。まあそれも含めてやりますか。Okay、じゃ あ, あの皆さんあのゴリラの方出したままやから拍手できんですか。お前ますね。ではあもう取っていきますか。はい。ではまず、日野さんのゴリラ一番下手だと思う人。ぜーよかった。では、飯尾さんのゴリラ一番下手だと思う人。おっ、オッケーオッケーオッケー。ではあとはフリーザのゴリラ下手だと思う人。これ決まってないで。一応ね、レースだから取っていきましょうか。タティさんの、ゴリラが11ダビットソン、11ダビットソン。タティさんのゴリラが下手だと思う人、まあ、ないと。ああというわけで、1回目の罰ゲームはフリーザさんでお願いします。罰ゲームこれじゃないんか。なんだよ罰ゲームって。そうですね、特別ゲストによる、ビンタないしタイキックご用意しているわけなんですが、あのですね、現在特別ゲストちょ到着遅れてましてですね、うん、今日は現在いているオーディエンスのところから1名抜粋してバチンとうんうん、行かしてもらおうかなと思うんで、まずここをちょっと開けていきながら、やーべ、何すんの？え、もう、うん、何するのマジで？今日はビンタ行きますか？誰がするの？うわー、西山行くか？うわー、これもうわー、急にやるやな。これなんか、バイトが、西山行くか？バイトが、お偉いな、もうこの長者番付で言ったらお前結構な、西山、フリーザに、まず。放送に入るところで、アルバイト初出場や、ちょっと自己紹介から。彼、はい、しかも元ボクサーやった。元ボクサーです。恐ろしいな。見えるか？あそこのカメラに向かっての自己紹介。はい、すみません、アルバイトの西山です。お願いします。おめでとうございます。じゃあお席に続いてもらいまして。はい。フリーザのお席に続いてもらいまして、ね。遠慮すんなよ。遠慮すんな。フリーザもでも戦闘力高いから戦闘力どうですか。お前のピンタなんか多分止まるブーッ止まるよ。ブーッ止まるよ多分。何な動くな動くな慣れたんかなぐらいの感じやで。どっち利きや。右利きです。そうか、じゃ あの向こうの方にいい顔が取れるってやつやな。あ、はい。ではですね、どんぐらいガチで一発目いきますよ。お願いします。行かせていただきます。これさ、でもフリーザずるくな。ずるい。いやね、防御壁あるもん。やばい、これずるいわ普通に。ありがとうございます。衝撃だけやもんな。なあ。このずるい。なあ、ペチンっていう痛さないわ。西山、西山、西山。フリーザ、体大丈夫？俺。大丈夫。もういいから。大丈夫です。痛なかったやろ。正直言うてや。正直言うてみよ。言うても痛なかったやろ。もう。一般人の攻撃やからさ。振りさせて振りさせて振りさせて。ちなみにね、ゴリラの人はね、こんな感じです。うほうほ。なるほどな。はい、こんな感じですね。なるほどな。って言われてみればでしょ。俺やん。そうですね、これもだって毛生えてもうてるしもん。
早方早方あのちびまる子ちゃんの山田に似てるな。一応悪くですよね。鼻がこんなんな、なんかなそうですね、人っぽいですもんね。ではあの皆さんこれ消していただきますね。お次の対戦に行きましょうか。かわいいやん、これ。めっちゃかわいいって。これ行きましょう。これかわいいやろ。持って帰って娘さんにあげてください。やめろあんなかわいい。これがゴリラって思うやん。そうですね。動物園ってゴリラ見つけれないびっくりするやろ。あれ本物なの。では、次の2回戦。こちらも皆さんも絶対に見たことがある何キャラクターになってるんで、ふなっしー。ふなっしー意外とシンプルなんですよね。ポイントを捉えないと書けないという。難しいな。はい、ふなっしーですね。やっべ。はい、じゃあふなっしーの方に。頭めっちゃミッキーマウスになってる今。ふなっしー難しくない？ふなっしー意外と非公認キャラクター、ふなっしーですね。まず紙横で大丈夫です。うん、皆さんも筆の方が進み始めてる感じですね。ふなっしどうですか？え、こんな感じ。意外と難しい感じですか？なんか着てたっけあいつ。あのね、ヒントなるからあかんかな。おあかんな。ヒントなるからあかんな。あ、忘れてた。第2ラウンドに参加してもらう人取りに出てもらう人、うん、あの特別ゲストの方にちょっと一本電話入れてみますわ。えぐいな。でもまあまあこれもなっしーじゃなくなこれバグってるからちょっとこれはちょっと俺えぐいな。なっしーなちょっとキラキラしてるかも。ふなっしー口あったっけ？口あれ？鼻あったっけ？って思ってる。よし、特別ゲストですね。今の連絡ついてるみたいなんで、この罰ゲームに参加するかもしれないです。この特それやばないですか？ちょっと途中経過皆さん違うとちょっと見ていこうかな。どんな感じなの？なんなんそれ？お、こんな感じちゃうかっていいんだよね。やっぱりこうね、立石さんもっと前キラキラしてた。眉毛なかったあいつ。ええー。これちゃうで。これ違う。覚えきるやん。そろそろいけますか。じゃあまずあの正解から今。マジ次俺しばかれるかもしれない。正解から見ましょうか。正解行こう。あのもうあの皆さんあのペン覚えてくださいね。はい。正解ね、あのふなしこんな感じです。じゃん。ああ。言われてみればでしょ。うわ。口あるん忘れてたわ。はい。俺近いかも。日野さんのふなっしーお願いします。来てる来てる。めっちゃクマ張ってるね。ふなっしーむっちゃクマ張ってるね。しかもあの腹巻きしとるっすやん。これは俺これいかれるかもしれない。日野さん出したままでお願いします。では飯尾さんのふなっしーお願いします。これは意外やけどな。親指やん。親指親指親指たい親指たいがいいんですよ。考えて子供にふなっしー時に親指にこれ書いてふなっしーやでって言ったら多分俺喜ぶと思う。あこれね、確かにね、指人形ふなっしーはいけたかもしれないです。そうやろ。それにしても親指っすね。そうやろ。来てるな、うん、凡戦始まってるっすね、すでに。いや、では絶対いけろ。フリーザのふなっしーお願いします。こいつだらけ、次も俺、意外とどれ嘘やばいじゃん。意外といけんちゃうか。いや葉っぱやもん、葉っぱ。これはちゃうわ、葉っぱやし。これはちゃうわ。意外といけんちゃうんすか。葉っぱやん。葉っぱは無理やろ。やっぱり腹巻きみんな巻いてるっすね。おでは立石さんのふなっしーお願いします。うわこれ俺なし汁プシャー。あ来てるな。うわ俺やばいやつやこれ。立石さんマジでやばい。俺なあれや、俺あれやと思ってるわ。あなんか後ろで、はい、携帯いじってんじゃん。いえ。あ絶対そうや。僕あの映像の方でもしっかり見せてもらうんですけど大丈夫です。ほんま。はい、なんか、フェア。俺と日の落としようとかしてんじゃん。大丈夫ですよ。絶対な、はめようとしてるよ。いや、フェアな戦いになってます。俺さ、これさ、見て、こう、はい、画面上で見て、こうやったらふなっしーっぽくない？いや、あのね、そんないかつい眉毛してなかったっすね。俺さ、上半分隠したらもうふなっしーっぽくない？それ考えたらみんなそうやと思うんですよ。あ、下半分ない人おった。レアの？あ、ない人おった。ではですね、俺やばい、マジで。俺、遠い目で見たらめっちゃふなっしーやで。あ、わかりました。ではですね、
先ほど同じように一番下手なふなっしーに拍手をいただくというところで、これ決めんの際どいやろやな。じゃあやめよ、可愛くないふなっしーでしょ。可愛くない、それはやばい。ふなっしーのキャラクター可愛いふなっしーやばいじゃん。ふなっしーですね、このふなっしーに、一番近くないと思われるふなっしー、日野さんのふなっしーが一番ダメだ、もう一度極め、これ俺やん、これはやばい、もうそれでは、飯尾さんのふなっしーが下手だと思う人。あれ今あのフリーザのふなっしーが下手だと思う人。おタティスさんのふなっしーが下手だと思う人。うおー、サドですね、これも早く。おおとさっき の、 あの拍手の量からいくと若干イノさんかなって思われる。なんでそうやって俺を落とし入れようとする。じゃあ次はこの2人のやつも伏せてサドンですでいきましょう。もう一回さ、じゃあさてもあの拍手する側に入ってください。ヒノさんのふなっしーが下手だと思う人。覚えておいてくださいね、この音。飯尾さんのふなっしーが下手だと思う人。おぉ、これ分からんのか、分からん。いや、これは人数的に日野さんでしょ。あらぁーちょっと、あらぁーこれでしたね。ほんま、マジで。いいよ、いいよ。ですね、2回目はですね、超特別ゲストにやっていただくと、まあ、すでに向こうで、よし、時計外されてましたね。これは来てる、これは来てる、これはやばい、これは来てる。ああ、いや、飯尾さん、僕のところからちょっと、ああ、やばいやばい。いや、俺、もうな、もう統括地区長よろしくお願いします。これさ、あ、もうそのまま俺、統括地区長を見えた瞬間、俺泣いて途中で放送降板とかなんか知らんの、この辺めっちゃざわざわしてて、俺これさ、ちょっと目見えてたら、あの、避けてまうから目つぶっとくわ。そうっすね、あの、気持ち、おもうちょっと前に来い。ちょっとで、あの急に来てくださいね、僕マジでリンタするよけてますので、紹介していただけたら急に来てくださいいうところなので、いや行こう。はい、では今日リンタしていただける方は、あの行こう、南東方地区長の三田から地区長です、お願いします。はい、こうやって放送してくるのはレアですよ。レア、今めちゃくちゃ熱い僕もこのフワフワします。大丈夫だね、大丈夫だ。やば。はい、リラックス。ああ、これ。リラックスして。はい。はいよ。怖い。はい、した。はい、したかもよ。はい、はい、あ、だめよ。お時間も短くない。いや、耳キーンっていうやつやるこれ。耳キーン。わあ、プロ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 。では、お願いします。いいですか。お席。いや、あのね、今後ろで見てた全員がマジでヒヤッとしたっすよ。ふわってしたっすよ。ああ、痛いわ。なんかめっちゃ痛いわ。もうね、こっちも心痛くなってきた。ではあの最終決戦ラスト5分なんでサクッといきましょうか。もう、ああ寒い。ラストを飾るのは、ルパン三世のルパン。ルパン。うわー、これもかけそうでかけない。これもむずいぞ。いや、次元やったらいけるやん。よし、はい、では、皆さん、あの筆を進めてください、お願いします。よし、ケイタ3点やろ、ほんまに。うわぁ、髪型やったかな。きた、皆さん、特別ゲストが、参られました。皆さん、びっくりしないでくださいね。絵心対決、最終戦になっております。さあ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 、日野さんがね、あの脳を揺れてて絵描けないっていうのが心配ですけどね。いや、大丈夫マジでボワーンって来ないですか。さっきの俺らと変わらんすね。わかりました。皆さん、あのお時間の方が迫ってきてますんで、1分ぐらいでちょっとパパッと描き上げてくれたら。いやー、難しいって。立石さん何回も消すからね、あの本気の絵描き始めるんで。完璧主義が出てますね。カンニングあかんすよ、皆さん、カンニングあかんすよ。俺カンニングどうですか、皆さん。こんな感じちゃうかって。まだパチンコとかにもね、次はいやパチンコとかにもなってますからね。結構売ったりとかして見てる人はね、意外とこう頭に残ってたりするんじゃないですか。全然わからんね。
お、結構いい戦い。あ、お、結構でも基本的にそうや、思い出したわ。神神横まで2連敗ですか。おい、これもまさか何ですか。あれ、そういえばさ、わかりました、あのさ、はい、なんか前回の覇者出てなくない？うまやん。前回覇者出ないですね。出ないためにうまいこと外に出ながら、うまいことうまいことやって今そこにいます。今そこにいます。なんなん、あれ電話鳴ってなかったんじゃん、ほんまは。空電ですか、空電。大自然それ。そろそろ行けますか。 OK、 行けますか。 OK、 大丈夫ですか。ではですね、一斉に行きますか、今回は。いいんか、松本。ちなみに、正解こちらですね。ちょっと開けていきますね。これは。あ、これじゃないわ。サムネだと思った。どれ？あ、よだしやん。これです。あ、皆さんこちらは頭に焼き付けてもらいながら。いや、もう顔長。いきます。皆さん一斉にどうぞ。カンペリアー。お、誰誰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 が一番やばい。いやね、完全に一人ね、なんかね、はい、来た、いただきました。誰か水木しげるね、入ってきた。はい、いただきました。それだけなんか違う。はい、じゃあ、一番下手な人の、拍手もらいますね。日野さんのルパンが下手な人。はい、よし、よっしゃ、はい、はい、よし、飯尾さんのルパンが下手だと思う人、なし。立石さんのルパンが下手だと思う人、なし。あっしゃい、フリーザが下手だと思う人。はい、出ました、満場一致、フリーザです。取れ。ではですね、これ何、これサザエさん。いや、もうこれやばい、これほんまにやばい。ではですね、特別ゲストを紹介します。クラブ RIP のスタッフ、ボビーです。ボビー、ボビー、カメラこれやから。あのさ、いやボビーありがとう、わざわざ隠してんで、こいつのさっきみたいに。あれ、これマジのやつ、ちょっとね、右利き、ボビーちゃんと耳出してよ。ボビー、どっちの手でいく。右、じゃあこっち開けます。よし、フリーザ髪生えてんねや。反対の方がええじゃん。ほんなら、ちょっと席入れ替わってもらって。よし、お時間ないんちゃうか。あと3分、あと3分。あ、余裕や、余裕や。もうフリーザのさ、血色が悪なってるいける。頭紫になってるっすやん。頭紫やん。では、クラブ RAP の、最強助っ人ボビーによるおフリーザへのビンタ、お願いします。急に来るやつ。え、ちょ、これ本気で言っていいの。本気で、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 本気は死んじゃうから。本気は死んじゃうから。急に来るから。ボビーちょっと寄ってんぞ、お前。ボビー寄ってんぞ、俺は本気で言ってる。ボビー、ビビー高ね、ここやで、ここ。ビビー高ね、ビビー高ね。数々の電動の写真ルパン貼ってきたからですね。ルパン、これルパンやん。これ、写真撮って、ツイッターに上げてきたら、今日の松本くんのルパンですみたいな。ではね、ラスト1分になったので、皆さん、お席に、はい、戻っていただきまして。あ、無理だ。危かった。今日はね、2つ名作が出ましたね。親指とルパン。まあ、この親指にまさか勝ちましたからね。なんと勝ちましたからね。だこちらのルパンがね、1位ということで、次ね、また絵心対決するときには、前回の覇者にも出てもらうんですね。あ、ボビーの友達いっぱい読んだよ、だいぶ前です。あ、ほんまや。戦争みたいになってますよ。ちょっと前回覇者、ちょっと聞いてくださいよ。これ見てどう思う？どうなんですか、はい、宣伝長、店長、丸ちゃんです。お願いします。
じゃあラスト30秒でちょっとこちらのご意見に関してちょっとやばいやばいやばいでじゃ あのディフェンディングチャンピオンのね第1回チャンピオン の, あの共演もちょっとやっていきたいなと思いますんでね、次もまたあの楽しい罰ゲーム用意しておきますんでね、はい、あの来週のまた火曜日から、フリーザの方でね来週の火曜日6時から放送戻しますんでね、その頃もよろしくお願いします。よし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 よ